どうもグリゾンです。それでは今回からファークライニュードーンをやっていきたいと思います。発売から少しね遅れてしまいましたが、早速やっていきたいと思います。全く触ってないです。パッケージ開けてそのまま PS4 に入れてプレイしてる感じですね、今。なので全くわからないですね、どういう感じか。とりあえずオプション、音声と映像、どうしようかね、これ。まあ、とりあえずこれオンの状態にして様子見ましょう。字幕日本語、まあそうですね。明るさか、明るさちょっといじろうか。75ぐらいにしとこうか。とりあえずこんな感じでいきます。はい、じゃあニューゲームいきましょう。何これ。あ、性別男。タフ、ハードアース、とにかく全力で戦いたい人向け。いやーこ、どっちかっていうとこれなんですけどね、エクスプローラー。これイージーっていうことなんでしょうかね。とりあえずこれは変えられるのかな、途中で。どうなんでしょうかね。まあ、とりあえずタフでいきましょうか。あ、ちょっと明るすぎたかな、これだと。そう、これがね、ファークライ5の終わりですね。世界は崩壊した。ちょっと黙っときますね。生き延びた人たちは地下に潜った。地上に残されたのは灰、寒さ、そして死。でも永遠と思われた死の世界にも命は戻ってきた。私が初めて太陽を見たのは6歳の時。それまでの世界が完全に消え去り、母さんと父さんは心に深い傷を負った。でも私にとっては初めて目にするまばゆい世界だった。生き延びた人たちは少しずつ確実に新しい生活を築き上げていった。再建に伴う困難はもちろんあった。でもしばらくは平和だったし、繁栄もあった。新しい家、新しい暮らし、そして新しい普通。でも世の常として、いいことってのは長続きしないもの。ハイウェイマンは東からやってきた。その侵略者たちを率いていた姉妹が双子。私たちのささやかな楽園の噂を耳にしたって、自分たちのものにするんだって。なすすべもなかった。やつらは食料も家も人も全てを根こそぎ奪った。もう奇跡にすがるしかない。そう思った時に聞いた名前がトーマス・ラッシュ。西海岸を飛び回り再建を助けてるって。
仲間のキャプテンと列車でホープカウンティを通る。母さんは言ったわ、二人を探して連れてきてって。それが最後の希望だって。でも運命は味方しなかった。はい、相変わらずとんでもない始まり方ですね、ファークライ。毎回のことですけどね。今ローディング中みたいですね。結構時間かかってますけど、これはファークライ5の、続きっていう感じになりますね、ストーリーは。キャプテン生きてるか？くそ、こっちに来るぞ。キャプテン起きろ。くそ、ハイウェイマンだ、殺されるぞ。おい、キャプテン起きろ。列車が襲われたんですね。やめろバーンズ、そんなにわめいてたら奴らが寄ってくる。ラッシュ、生きてたのか？手を貸せ。ダメだ、時間がない、行かないと。バーンズ、キャプテンを置き去りにはしない。ひどいやつだな、ラッシュ。来るぞ、急げ、離れずに動くんだ。いいな、キャプテン。ナイフ。頼むぞ、武器を探してみんなを助け、ここから逃げる方法を見つける。もうかっこいいな、そのジャンバー。一歩ずつなんだバーンズ、先導を頼む。さあ、出だしはね、軽いチュートリアルっていう感じだと思うので、操作をね、覚えていきたいと思います。武器を積んだ車両を見つけよう。装備を整えて、なるべく多くの人を救う。急にトーンが下がりましたね。なんかお辞儀しましたけど、今。こちら、キャプテンから離れるから今すぐ逃げるべきだ。みんな助けを待った。これはこっちに行くのか。うわ、いっぱい死んでますね。あ、トンネルの中で、おお、トンネルの中で襲われたんですね。あ、来てる来てる。パンチ。あれ、ナイフもらいましたよね。なんだこれは。なんかいっぱいあるけど、全然わかんないんですよね、本当に。発売してからね、こっちはいけないんだよね、多分。おお、なんだあれ。なんか音楽が。誰の動画も僕見てないんで。ラッシュの日記。さっきの人ですよね。かっこいい。ジャンバー来てる、うん、新しいアメリカを作るんだ。でもまずはこっちの任務を果たして。バイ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 。はい、お、お肉。ああ、何、え、なんか売るやつかな、これ。いいか、お前たち、列車を焦がすのは完了だ。ここからは価値のあるものを全部奪え。全員殺すって。巻き込まれたらまずいぞ、移動しないと。これしゃがむはなんだっけ、ファークライって。あ、丸投げナイフゲットしました。あー、燃えてる。
げ。嵐も激しくなってる。オープカウンティーに行くのはまずいって分かってたんだ。はぐれるなよバーンズ。キャプテンと行動しろ。まだ終わってない。探した。わあ、なんかファーくらいって感じ。この動き、3階の中に使えるものがあるはずだ。よく見てくれ。そいつと使えそうなものを組み合わせて何か作れないか。すごいことになってますね、本当に。大惨事だ。もう動いた、この人生きてる。助けよう。女の人、医療キット。おー、なんだ、銃欲しいですよね。左から声が聞こえる。ランクの低いハイウェイマン相手に R3 でサイレントテイクダウン。 OK。 あ、やばいやばい。あ、やばいやばいやばい、まずい。あいつ、あ、いけるいける、今ならいける。うわ、すっごいとこ刺すな。絶対痛いでしょよそれ。脇の下なんて。解放。誰この声出してるの。この人かと思ったけど、女の人だ。あ、銃がある。なんか人が増えてる。あ、いますね、あそこに。やばいやばい。ちゃないぞ。あいつやれるかな。やばい、テイクダウンできなかった。ああバレた。とりあえず拾えるものはどんどん拾っていきましょう。あれ敵？あれは違うな。あれ敵じゃないな。下にいるやつは味方だ。全然当たんない。ラッシュ、こちらカルミナ。ラッシュ、生きてたら川へ向かって。どうやって川沿いに行けばホープカウンティーだ。どうやってこれ登るの？おお、なんだなんだ、めっちゃいる。ほらほら、いたいたいた。ちょっと待って、ちょっと武器撤退。医療キット。逃げろ。
なんか車が、あれ車来てたんだけど、来ちゃった。メリーファッキンクリスマス皆さん。サンタが列車いっぱいのプレゼントを運んできたわ。何が届いたの？ウサギさん。ウサギさんに質問よ。こうなることを予想もできなかったの？あんなでかい鉄の塊走らせながら黒い煙を吐き出して。気づかないとでも？なんでこんな。バーンズ、あんたらが問題を解決するのか、引き起こすのか。何？親父がよく言ってた、人間は問題を解決するか起こすかだって。この世はクソみたいな問題だらけでしょ。だから解決する人間が欲しいのさ。あたしらの問題をね。あんたらが解決するなら援護してやるよ。食料、衣服、銃必要なものは何でも健康保険もね。でも問題を起こすような、そんなにいつも親父はどうするって言ってたっけ。問題児は解決するの。親父は現役時代死ぬほど問題児を解決してきたからね。そこでだ、ウサギさん。21世紀少年に出てくるお友達のマーク。あんたらは解決する方、それとも起こす方？解決するさ。これまでも国中で解決してきたんだ。新鮮な水、シェルター、欲しいものは何でも用意できる。黙れバーンズ。全て作れる？いや、俺じゃなくてラッシュが。ああ、なんでそれ言っちゃうの？ってことはあんたが私たちの解決人ってことね。クソくらいだ。ああ、そう。いや済んだ。じゃあもう一度聞くわね。解決に協力して。怖い、あの人。そう。わあ、ちょっと待ってよ。ここは俺が。まあもうこの方法しかないか。ラッシュ大丈夫ですかね。無事だといいんですけどね。ねえ起きて。お、カルミナ。列車で見かけたわ。警備キャプテンでしょ。カルミナよ、水に落ちるのが見えたの。溺れる前に引き上げられてよかった。この人に呼ばれたんですよね。どうやら逃げ切れたのは私たちだけね。さあ、よし、気をつけてね。双子はラッシュを連れて行ったけど、まだハイウェイマンがいる。まずはカウンティに戻らなきゃ。母さんなら次の手があるはず。
来て。すごい今、こんにちは。おお、鹿がすごい角してますね。鹿がやっぱ角の川沿いだって。川沿い綺麗だな。水のことになるなんて、きっと列車が来るのが見られてたのね。予期しとくべきだったわ。あの双子、あれがミッキーとルーよ。初めて見たのはあいつらが私の家に来た時。自分たちが住むのを見てて、それが嫌なら家ごと丸焼きにしてやるって言ってきたの。父さんは抵抗してた。それで奴らに連れて行かれたの。家も取られた。母さんと私は全てを失った、うん、被害者は他にもいたわ。でも母さんがサバイバーを何とかまとめて安全な場所を築くつもりだった。この人ちょっとあれですかね、日系の人なんですかね。すごいアジア人っぽい顔つきですよね。向かいましょうって言うけど特に何も表示されてないんだよね。とりあえず川沿いって言ってたから川沿い行けばいいのか。あ、ついてきてる。いや君が案内してくれるんじゃないのか。そうか、まあまあいいよ、行こう。こう狩りとかもできるんですかね。なんかネズミがいるけど、なんかおかしいよ。 毛がない。放射能であれなんですかね、動物たちがちょっとこうおかしくなっちゃったのかな。鹿とかもね、角がなんかすごい可愛いっていうかピンク色で、こう狩りとかもできそうですね。あ、なんかピンクのなんかあるけど、あれ車？なんか車がぶっ刺さってるのかな。来てる。あ、お友達マークが。おお、すげえでけえ。レッドデッドにも出てきたな、ああいうでかいの。武器パンチしかない。上手ですね。うわ、誰かが。生きてないよね、これ。なんかすごい、うおーって聞こえたけど。え、何この。動物？おー、おーって。ジャイアント馬場さんの真似をしてるんでしょうか。あの古い鉱山を通って助けを呼びに行ったの。中に作業台があるわ。それで武器が作れる。作業台。おお、すごい鳥が。ラッシュが反撃のための最後のピースになるはずだったのよ。なのにこれじゃ前より状況が悪いわ。あなたの仲間の件は何て言っていいのか。きっと何とかする方法を見つけるわ。ねえ、何とか助けてあげないと。なんかいっぱい光ってるけど。部品。さっき話した作業台があるわ。ラッシュから臨機応変な人って聞いてる。何か作りましょう。作業台。あ、あれか。なんか作りましょう。え、何そういうクラフト要素があるのこれ。まあ、なんとなくそんな気はしたけど、なんかやけにいろんなものが手に入るから。こうやって作業台を使えば武器を作ったり弾を補充できるわ。へえ。どんな武器が作れるのか確かめて。うん、あ、間違えた。レッドデッドだとね、武器を作る。罰が決定なんですよ、ね。材料は足りないみたい。もう少し探してかき集めるしかないわね。うん、まあ多分
ここら辺にあるでしょ、これ。ちょっとじゃあ探しましょうか。なんか光ってた。